当だよ。緊張してやりてるのでしょ。話してあげなさいんだから。ニコと笑うように。あれ、夏って。ね、一回カメラなんか見てないからね。高橋さんとかすぐだ。そんなことない。一世一代だから。いいっすよ、時代だから。それこそ。おばちゃん、市役所の方が撮ってよ。だからね。はい。窓開けてきます。あ、はい。動画8からだったら。ほら、このチェンベさんがもうすぐ100歳とっていつの間に写真撮ったんだべなんてまだまだだですか。まだまだですか。まだまだもっと若い。そうそうそう。まだ80代です。なんだかね。はい。で、お邪魔します。で、市役所から参りました。市長さんの祝い状を預かってまいりましたので、代読させていただきます。祝い状、吉田孝子様、大正2年6月23日生まれ。本日めでたく100歳の誕生日を迎えられましたことに対し、心からお喜び申し上げます。これからもお体に気をつけて元気に過ごされますようお祈りいたします。平成25年6月23日、八関市長勝部さん、代読でございます。ありがとうございます。どうもおめでとうございます。バナナいただいてます。ありがとうね。じゃあここまで一回止めようか。これは市からの